こんにちは、瀬田と申します。最後まで見てくれてありがとうございました。このチャンネルではね、生活に役立つ動画、ゲーム実況、猫動画、あと個人的なね、面白いニュースなどを放送していきたいと思っています。まだね、荒削りですが、これからどんどん面白くなるのでね、ぜひチャンネル登録と高評価のほどよろしくお願いいたします。それではね、次の動画で会いましょう。またね。チャンネルを登録したら次の動画も見よう。役に立つ動画